校歌歌ってくださいっていう謎の。でもね、もち大阪桐蔭高校出身だったので、多分甲子園で何度か歌われてるので知ってる方皆さんいそう。でもね、あんまもちが覚えてないんですよね。なんか生駒ちゃんの名前が出てくるんですよ。生駒の峰のさん、うーん、大和なんちゃらに何だったかな、ちょっと忘れ、あ、大和平野にそびえ立つ、え、こんなんだったかな。え、なんで知ってるの、すごい。生駒の峰の松風が古代のロマン今もなお童話に、はあ、やばい、意外に忘れるもんですね。なんか永遠に本当に何回も甲子園でも歌ったし、あのサッカーの応援とかも行ってたんですよ。サッカーも行ったし、ラグビーも行ったし、いろんな運動部の応援に行って、いろんなところで校歌歌ったので、もうこの歌は一生忘れないって思ってたんですけど、意外に忘れちゃった。懐かしいなっていう人がいるの？藤波選手多分かぶってるのかな、多分かぶってるのかな。まち本当にさ、高校の時全然内気だったので、そこら辺の情報あんま詳しくないんですよね。